こんにちは。コロナに負けるな、免疫力を高める食事ということでお話します。前回ね、免疫力を高める方法をいくつかご紹介しました。今回その中でお食事、どういったものを食べればいいかということで、ご覧になった方からご質問を受けました。ですから今回どういったものを具体的に食べればいいかということについてお話ししていきます。食べたものがあなたの体になります。あなたの体が免疫を作っていくわけです。ですから、しっかり食べるものを気をつけて、免疫力を上げて、コロナウイルスを撃退しましょう。では説明します。まず一つ目なんですけど、免疫力を高める食事としては、一つ目、腸内環境を良くする。それが大事になります。腸内環境を良くするイコールも、直接免疫力強化ということにつながっていきます。で、何がいいのってことは、発酵食品です。発酵した食品と、あと食物繊維多く食べましょう。それより腸内環境良くなって免疫力そのまま向上します。そして2つ目はビタミン A。 これは粘膜の状態を良くする働きがあります。緑黄色野菜多く食べるようにしましょう。そして3つ目ビタミン C です。ビタミン C、 免疫細胞の働きを強化してくれます。これはもうね、フルーツね、柑橘にビタミン C ね、多く入ってます。フルーツね、みかんとか、あとまあいちごなんかもすごくビタミン C 入っていると言われております。そして4つ目はタンパク質です。タンパク質、これは免疫細胞を作る働きがあります。大豆製品や魚、肉、卵、乳製品などに多く入っております。これらをね、全体をバランスよく、前回ね、ただバランスよく食べなさいって言ったんですけど、どういったものかって、もうこれね、これをご覧になると分かるように、いろんな種類があります。これらをしっかりバランスよく取っていくことによって、あなたの免疫力高まっていきます。体がしっかり作られて、免疫が強くなった体になっていきますので、今ね、コロナウイルスで皆さん、いろいろ心配されていると思うんですけど、大事なのはあなたの免疫力を高めていくことですから、食生活から変えていって、コロナウイルスに負けないお体を作るようにしてみましょう。ということで、今回も動画を最後までご覧いただき、誠にありがとうございました。